ヒカキン TV Everyday。 ハロー YouTube。 どうもヒカキンです。今日はですね、10年ぶりくらいに書道したいと思います。 Amazon でセットを買ってみました。こちら書道セット。はい、こちら Amazon で3500円くらいで買いました。はい、中身書いてありますが、もうね、すずりから筆から墨汁から下に敷くやつから、まあ全て入ってますね、これ。ただ多分これね、紙は入ってないんですよ、あの書道のね、紙だから、今回はこちら買いました。100枚入りかな、これ。100枚入りまあ100枚あるんですが、男は黙って1枚目でバッチリ書き上げる。さあ、開けてみましょう。よっこいしょ。おお、わ、なんか懐かしいな。おお、なかなかいい感じだよ。さあ、準備準備。おお、筆よ、いでよ、筆よいでよ、筆よおお、文鎮が入ってますね、これ。それもうあれだね、2個に分かれてる、これ文鎮が。へえ。あ、すずりがプラスチックみたいな感じ。道理でね、軽いと思ったよ。あー、そうだ、ほら、これがプラスチックっすね。お、これ僕が学生の時使ってたやつ一緒です。汚さないようにしないとね、これね。これ捨てるの大変だな、家だと。お、あれ、これツルツルの方でいいんだよね。ほぐして、ほぐしてなんか白い筆使ってる人、字がうまいイメージなんですよね。なぜかわかんないけど、白い方が柔らかいんだよね。で、なんて書くかというと、まあね、僕が大好きな言葉、漢字二文字で炸裂って書きたいと思います。炸裂させてやるぜ。ほら、うわー、懐かしい。いくぞ。おお、なんか緊張する。せーの。おお、お、書きやすい、筆も紙もアマゾンクオリティ素晴らしい。あ、でかすぎたかも、やべ。サク、いいんじゃない。炸裂の列、いや、もう炸裂させていかないと、これも。いくぞ。あー、ちょっとでかすぎたわ、これ完全に。てか、左に左に寄ってる。バランス取れないね、これ。やっぱ久々に書くとバランスが取れない。あー、そういうことか。あ、でも覚えてる、なんか覚えてるぞ、やっぱり筆の使い方覚えてる。ちょっともう一回書こうか。さあ、今度こそバランスよく書くぞ。いくぞ。あ、わかった、勢いで書こう。ゆっくり書いてるからダメなんだ。そうそうそう、意外とスピーディーに書いた方がうまくいくんだよ。いきます。ぐっつ、うわーつ、うわー、ぐわー、炸裂、炸裂は俺ら、あーあーなんか微妙なんか微妙なんか微妙だな、やっぱ先生がやるとダメだな。お、ちょっといい、ちょっといい。あ、あ、が、が、お、ちょっと良くなってきた。お、一発勝負とか言っておきながらもう3回目だ、これで。そろそろ決めよう。そうだ、よし、決めるぞ。自分らしく、自分らしくいこう。そうだ、お手本とか気にしない。いきます。せーの。うっ、お、いいんじゃない、いいんじゃない。お、いいいいいい。さあ、列だ、柵を列していこう、柵を列していこう、スムーズ、スムーズにいこう、スムーズに。いきます。お、いいんじゃない。黙っちゃう。おっしゃ、炸裂だ、おらー、おっしゃー。
おお、いいんじゃない、いいんじゃない、もうこれでいいや。炸裂 OK! 3枚目 OK! なんかヒョロヒョロしててちょっとミスったりもしてるんですけど、まあ自分らしくていいや。こうしてみるとなんか細いな。今年もね、炸裂できるように頑張ろうということで、ちょっと壁かなんかに貼っつけたいと思います。いやー、いい響きだよね、やっぱね、炸裂って。そしてね、やっぱり10年経ってもね、ちょっとこう筆の使い方とかなんかちょっと覚えてますね。そしてね、やっぱ書道はね、授業を選択で取ってたっていうのもあって、やっぱ好きですね。皆さんもぜひ2016年炸裂させてください。本日もご視聴ありがとうございました。じゃんけんタイム、いきますよ。最初はビンじゃんけんポン、バイ。はい、いつもですね、トイレで休憩するので、トイレに座ってみる正面のこの辺に貼っつけとこう。ガムテープしかなくてね。そう、それもあの賃貸なんで、画鋲で穴開けるとね、ちょっと良くないので。いつもこのアングルでうんちしたいと思います。本当のバイ。